あ、続きやっていきますかね。でちなみにこのゲームはもうすでに結構なダウンロード数いってまして、スクエアエニックスのサイトによると1500万ダウンロード突破しています。でアップルストアとか Google プレイからもダウンロードできます。要するにスマホや iPad からもできるんですね。まあそのうち進めていけばなんでしょうけど、PS4 との連携も取れるようになるみたいなんで、とりあえず進めていきましょう。はい、特別な敵が出現しました。で速やかに排除してください。これじゃなくて、はい、ストーリー特別な敵が出現しました。メインストーリー行きましょう。開始。私の名はスカーハだ。聖剣を抜いた諸君らの訓練教官を務めることになる。そして一番最初の任務は猿でもわかる簡単なものだぞ。諸君らに地獄のしごきを施す訓練場までの行軍となる。訓練場とは名ばかりで、冥界、影の国などとも呼ばれる超危険地帯です。油断すると死にますのでご注意を。私はハイランドという語感を気に入っているがね。だが訓練場ヘブリディーズと呼ぶ方が正しい。つまり目的地までの遠足だ。これに失敗するようならもう人生を諦めろ。以上だ。ああ、オタクもエクスカリバー抜いた口。しかしなんでまたそんな面倒なことを。戦争には興味ないよ。欲しいのは無限の可能性を秘めた海だけだ。ところが例の戦争だ、貿易回路を模索しようにも封鎖されちゃうね。だから剣引っこ抜いて最前線向かう特権を手に入れたって言うんですか。呆れます。全ては金のため。そういうそちらは。もっと単純ですよ。宮殿に忍び込んで金目のもの掴んだら、そいつがエクスカリバーだった。牢屋に入るか王様になるか選ばされたってわけです。あんたは？全体的に何かの間違いなのよ。私はフィリっていう、そう、金融詩人のオーディションに来ただけだったのに、会場を間違えて。それでエクスカリバーが抜けたんだ。なるべくしてなったんだろうよ。っていうか、あとはあなただけですけど。これでも傭兵でな。外敵2のを倒すように依頼された。エクスカリバーと騎士団の力が必要っぽかったから手を伸ばした。一体いくらで？貯金箱と子供の泣き顔付きだ。残念なことに逆らえない。傭兵、富豪、盗賊、歌姫か。まったく大したバカ野郎どもだな。どいつもこいつも私の元に飛ばされるだけのことはある。同じアーサー生ばかりだと混同する。以降は暫定で役職を故障に使う。傭兵、富豪、盗賊、歌姫だ。それでいいか。ま、名前にこだわりはないが。っていうか、あの話ってマジなんですか？諸君らは確かにエクスカリバーを抜いた。資質ありとみなしていい。だが激化する外敵との戦いにはついていけないのも事実。ならば実戦投入する前に強化しておくのが筋だろう。ま、死ぬより辛いことはあっても死ぬことはない。寝ても覚めてもしごかれるがいいさ。そのための専用訓練所に半ば軟禁状態。うぃ、逃げて。
ちょっと人の専売特許取らないでくださいよ。おいスカーハ、確かこれから向かう場所は死ぬより辛いが死ぬことはないんだったよな。それが？だったら尋ねたいんだが、向こうから猛烈な速度で近づいてくる軍勢は一体何なんだ？砕け散る。何かね、倒した途端に骨になったぞ。あれ、これはうちで使っている警備区骨ではないか。生きの専門用語。私が詰めている訓練場の地下に大量の人骨があってな、もったいないから粘土で肉付けして魔法で動くようにしたわけだが。そしてほのぼのと不謹慎。つまり無人の警備装置か。ならなぜ主人のあんたにまで襲いかかっているんだ。噂葉ちゃん。はい、現状当施設内に入場許可のない不審人物の侵入が確認されています。フローに基づき自動対応中。フローの手動変更はできるか。いいえ、私は妖精としての情報管理技術が欠如しています。命令は実行できません。だとさ、諸君すべて撃破して先へ進め。一個も笑えない。あと盗っと、そいつらの剣や盾は私の備品だ。勝手に盗む。不謹慎第二弾。何言ってんですか。敵を倒したらお金と経験値ゲットは基本でしょ。監禁素材でも構いませんが。何でもいいが、相手は総勢どの程度だ。地平線が埋まっているように見えるのだが、この人数でなんとかなるのかね。司令区骨を潰せば残りも全部瓦解するよ。ただし司令区骨を潰さない限り地面に散らばっている人骨も再接続される仕組みだが。さあさっさと倒しましょう。さっさと、奴が一人いたら30人はいると思えって気分で。あんたが一番不謹慎なんじゃ。うん、不幸な主人公たちだ。オートにしてみますか。運を味方につけろ。腕ひしぎ十字固めでプリーッ。見逃してやろう。やるよ。イレギュラーは嫌いよ。1枚しか選ばなかった。2枚選べば借り取る。助けてるつもりです。有料だよ。砕け散る。
無事に強行突破できたようで何より。警備システムを叩き壊したのは頭が痛いところだが、城内の侵入者も撤退した模様です。現在紛失物がないかの確認を行っている最中です。何にしても諸君らの実証試験としても悪くはなかっただろう。ようこそ訓練場ヘブリディーズへ。諸君、迫る外敵との戦いで死にたくなければ死んだ方がマシと思う修練を重ねることを推奨しよう。ボーナスゲット。メインストーリーを読むことができます。黒い魔女と白い妖精、黒い魔女と白い妖精開始。働きたくない。いや、なんかグデグタマみたいなこと、とも言っていられんのが世の常でな。改めて紹介しておこう。私はスカーハ、訓練場ヘブリディーズの管理者で諸君らの訓練教官を務める。職業は魔女といったところか。魔女ですか。こう見えて本来は学者肌なのだよ。断絶の時代の古文書解析が専門だ。実を言うとそちらに没頭したいというのが本音ではあるが。そうしないのには理由があるということかね。魔法使いのマーリンに戦争協力の見返りとして断絶の時代の遺物遺跡を自由に調査する権限を貸与されているわけだ。となるとここって本当は。ああ、本来なら魔法技術の解析施設として発掘された遺跡だ。しかし魔法は軍事にも応用できるからな。ゴテゴテと増築して訓練場としての機能を付加させたというわけさ。断絶の時代絡みとなると施設は全てあんた一人で回してるのか。さっきは妖精みたいなのと通信していたようだが。あれか。あ、ちょうどいいところにいたな、噂派。お、こいつが噂派、私が管理している妖精だ。魔女といってもできることは限られるからな。断絶の時代の設備や施設を利用するにはやはり妖精を介した方がやりやすいのさ。なんだ、結局面倒事は全部妖精任せにしているってことですか。いいえ、現状私は私の機能を自発的行使することが許されておりません。単独行動で訓練場内の設備を運用するのは不可能です。お？コンセプトの違いというやつさ。マーリンとかいう魔法使いは妖精と対話することで断絶の時代の設備を運用しているが、私は少々方式が違う。はい、言うなれば私は変換器や交換器の役割のみを与えられています。スカーハ様からの命令は私の体を通すことで妖精式シグナルに変換され断絶の時代の各設備へと流れていくことになります。魔女式シグナルでも無理やりに回せるが、所詮は模造の信号だ。純正品を扱った方が誤作動は起きにくいものなのさ。つまり噂派の不要な機能は全て魔女の魔法で封じてあるというわけなのかね。なかなかいい趣味をしている。ブリテン中枢の宮殿で妖精を見慣れすぎたか。どれだけ有用だろうが、これはそもそも人を殺すものだというのは忘れるなよ。
洞窟やらかすときはしょっちゅう遺跡で遭遇しますからね。そいつら怖さは分かっていますよ。でもそんな妖精を囲うだけのメリットがあるってことですよね。まあ騎士を製造する湖や戦況のモニターなど全てに妖精は絡むからな。恩恵は計り知れんのだが、それは私たちにとっての都合よね。趣味と仕事の仕事の方。じゃああなたの趣味にとってのメリットは？ドンクアルンゲ。ん？スーパーコンピューターと言っても伝わらんか。ともかく高度な計算を自動的にこなしてくれる機械があるのさ。古文書解析には必須だ。ほう、経理の帳簿をつけるときには便利そうだ。人間の会計士と違って勝手に横領することもなさそうだしね。入力する数字に間違いがなければ後の計算は勝手にやってくれる。まあ噂派が銭集めに奔走しなければだが。いいえ、私にそのような機能は存在しません。というと、つまり魔女スカー派が全ての仕事をこなすだけで妖精噂派は何もできないってことなのか。そう言ってくれるな。実は私は生活能力がまるでなくてな。つまり掃除も洗濯も噂派任せだ。彼女の機嫌を損ねると今夜の晩飯をビスケットとアンチョビだけにされるぞ。誰の顔色を伺うべきかがはっきりとしたね。ちょっとこのゲームについて調べました。PS4 とビータ版は独立していて他との連携はできないみたいですね。 iOS と Android そして PC 版はそれぞれ連携できるみたいなんで、データのやり取りができるみたいです。ただ課金要素だけは独立してるみたいですね。これ最新のメインストーリーを読むことができます。で拠点に戻ると、はい、特別な敵が出現しました。速やかに排除してください。メインストーリーここに来ますね。まったく何をやっているのかね。自分で指揮を出して自分の騎士に自分を攻撃させていれば世話な。あれ、うちの騎士たちがあらぬ方向にチャージしちゃったんだけど。ま、あ、どんまいどんまい。せめてすまんの一言くらい言えんのかあんたは。やってるやってる。いいえ、ドヤ顔している最中申し訳ありませんが、これは彼らの実力とは関係ないのでは。だがこのまま外敵との戦場へ放り込めば全滅するのは変わらんよ。ああもう一体全体どうなって言うんだ。人間そっくりの騎士たちが湖と呼ばれる施設で製造されているのも驚きだが、全く命令を聞いてくれないってのはどういうことだ。湖製の人造騎士は諸君ら王の持つ円卓模型で制御される。だがここには円卓の管理整備を専門とする姫君ギネビアがいない。その分技術は不安定でな。はあ、めんどくさくなってきた。途中で投げないでくださいよ。こっちにとってはただの演習で命がけど。つまり命令がうまく伝わりにくい、暴走のリスクをはらむなどの
マイナス面が生じてしまうというわけです。だがもちろん独自の対策も講じているぞ。噂はだるいから説明を。はい、心象のくさびと呼ばれるものです。製造された騎士たちの心の欠落を補うため、人工的、後天的に入力される精神データです。ちょっと待て、ちょっと待ってくれ。主に暴力性の調律によって心象全体のバランスを整えるために用いられております。そうこうしている間にも自前の騎士たちに踏まれているわけだが、その長話を聞き終えるまで命がある保証というものか。剣術、技巧、魔法、聖火、堕落、主要な敵である外敵に対するスタンスの代表例をもとに、スカーハ様がプログラミングしたものを。あら、ということはエッチな心象のくさびを作って騎士たちに組み込めば、どいつもこいつもエッチ祭りに。ドンマイ、ドンマイだよ。今のは天罰だな。はい、ですが心象のくさびによって新たな方向性を獲得した騎士たちが本来にない力や魔法を行使するのも確認されています。今後は能力向上特化型の心象のくさびが登場してもおかしくないわけですが。簡単に言ってくれるな。組むのは私だぞ。っていうか、さっきから被害をまき散らしてんのは一人だけでしょうが。ちょいと目に物見せてやる。ドンマイ、これはあくまでドンマイだって。まあ実戦想定の訓練なんだ。おのおの存分に殴り合って制御法を覚えるといい。な敵が出現しました。速やかに排除してください。運を味方につけろ。ただの盗賊だと思わないことね。食らうがいい。怖くなんかね。
き出してくださいよ。ここはなんか風の特性のモンスターが多いらしいんで、赤は残しておきますか。これが愛の力よ。盗賊だと思わないことね。やるよ。いや、ガールズだ。この役立つ。はい、恵みの雨です。見逃してやろう。力技で押し通す。完全に拾ってくれた。楽にしてあげるわ。あ、パスしちゃった。食らうがいい。つゆと消えなさい。見せてみろ。ただの盗賊だと思わないことね。特別な敵が出現しました。速やかに排除してください。レベル6でストーリー解放だから、これで解放できてますね。せっせせっせ。掃除に洗濯は本当に時計の針みたいに働く妖精ね。そう思ったら手伝おうとは思わんのかね。報酬なくして傭兵は動かない。そういうことなら私に任せてごらん。掃除すれば部屋から貯金箱がなくなり、料理はつまみ食い洗濯は下着が消えるなど、よりどりみどりですよ。はい、女らしさが壊滅的なスカーハ様の下で教育を受ける連中なんて所詮こんなものですので、私が処理しなくてはゴミの山は確定的です。噂は、あれ、私のパンツはどこだっけ。いいえ、すべて洗濯中につき残弾ストックはありません。一日履かずに過ごしてください。確かに下を見て安心する癖は直した方がいいのかもしれないわね。っていうか、妖精ってどうやってご飯の作り方とか覚えるんですかね。そもそも味覚自体同じものなのかどうか。それはだな。もともと妖精には人間の言葉は理解できない。意思の疎通もできない。そこで首輪という器物を装着させ、必要なスキルを与えるわけだが、
構難しいお勉強の時間か。自慢話劇場が始まったのなら私はここらで退散させていただきますよ。ついでに首輪に言語以外のマニュアルを16進数で入力すれば、さまざまなスキルを後付けさせることができる。噂派を捕獲した際、私にできないことを情報化して思考に植え付けたんだ。噂派自身に向上心や学習意欲があるかどうかは今も不明だな。はい。なぜ私に火事の情報を入力したスカーハ様当人が今なお壊滅的なのかが理解できません。モテモテガイド本を書いている執筆者が実際にモテているかどうかは分からんものだぞ。まあそんなに百戦錬磨でモテているなら本なんぞ書かずに紐生活でもしていればいいんだしな。っていうことは、妖精って説明書さえあれば何でもこなせるってことなんですか？うっそ、歌って踊れる寿命なしの少女とか割とアイドル的に致命的な存在なんだけど、歌詞の他に何か入力してるわけ？いや、戦闘行動に応用できるスキルを与えると暴走のリスクが高まるからな。それほど大量のマニュアルを入力してはいないぞ。ああ、でもそういえば初期段階で面白半分に叩き込んだエッチなのがあったか。はい、確認ですが、消去不能の情報を面白半分で入力する話題は今後控えると過去に約束していただいたはずですが。しっかり戦闘行動に応用されているようだぞ。今回はここまでにします。また次回あれば載っけますんで見てください。よろしくお願いします。